りました。円は安くなって、為替が安くなって、輸出を中心とする大企業は史上空前の利益を出しております。しかし一方で私たちの生活はどうなったでしょうか。雇用は増えた、安倍さんは言いますけれども、増えたのは非正規雇用の数であります。日本は食料もエネルギーも輸入に頼っております。円が安くなって、どんどん物価は安くなって、結局アベノミクスというのは一部の大企業や一部の富裕層にプラスのある政策であって、私たちにとっては何らプラスの政策ではありません。今日ここにお集まりの皆さん、そして私たち民進党、そして本日は日本共産党、生活者ネット、多くの党派を超えた仲間がここに集まって、今の政治を変えなくてはいけない、今の安倍さんのやり方をどうしても変えなくてはいけないということで、心を一つにした仲間と一緒に本日は街頭でのお訴えをさせていただいております。1億総活躍なんてことを安倍さんは言ってますけれども、この中野区においても公立の中学生の4人に1人が就学援助を受けざるを得ない、そういう格差が広がっています。これは小泉さん以来なんですけれども、安倍政権になってより強くなった、要するに自由競争、市場原理、自由競争で強い者だけが勝ち残ればいいんだ、強い企業をどんどん強くして、その儲けたお金を私たちみんなに分配すればみんなが良くなるじゃないか、まあ、こういう話です。しかし皆さん、今回のアベノミクスによって企業が空前の利益を上げる中、そのお金が私たちのもとに回りましたか。全然私たちのもとには回らずに企業のポッケに入ってるだけじゃないですか。そうですよ。こういうのが政治だというんだったら、もう政治はいらない。自由競争を放りっぱなしにして強い者だけが勝ち残ればいいっつんだったら、まさに弱肉強食の社会じゃないですか。そういう社会を何としても変えなくちゃいけない。今日その思いを一つに、私たち民進党議員団、そして中野区議会の多くの仲間と一緒にマイクを握って、皆さんにお訴えをさせていただいております。どうかこの参議院選挙、暮らしを守る、私たちの生活を守る、そういう候補者にぜひ投票をお願いすると言ったら、これはちょっとまずいんで、ぜひ意見を聞いて、政策を聞いてあげてください。ぜひよろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。同級生だそうです。はい、じゃあ続きまして、次の方、18歳の選挙権、阿部裕樹さん、どうぞよろしくお願いいたします。皆さん、7月10日の参議院選挙から選挙権が18歳に引き下げられますが、日本全国では全有権者数約1億425万人、2.3% に当たる240万人の18歳、19歳の方々が新有権者となります。実際に彼らと話してみると、学校では投票の仕方を教える模擬投票授業でお茶を濁され、また友達同士で政治の話をするのはご法度、 KY で本番を迎えてどの
政党の誰に投票すべきか分からず困っているのが現状です。文部科学省が教師は中立性を保つべきとの通達をしているので、先生たちは萎縮して何も教えることができていないのです。そこで私たち中野と杉並のおせっかいおじいおばあが中心になって、昨年12月から毎月1回この親友権者を対象に場と機会を提供したいと考え、出前講座を開いてきました。出前講座では若者にとって一番身近な問題である学費、奨学金、ブラックバイトなどの格差と貧困の問題から、経済的徴兵制、安全保障、脱原発など多様なテーマを講師から話を聞き、それをもとにディスカッションしてきました。最初、若者たちは知識不足のためなかなか議論が進展しませんでしたが、これまでも6回も講座を重ねてくると、若い人たちは水が砂に染み込むように知識を吸収し、自分の意見を持つようになりました。彼らはもっと知りたい、もっと教えてほしいと思っています。世界で見ると18歳選挙権の国は7カ国あり、オーストリアなどは16歳ですが、そのために小学校の高学年から政治教育、主権者教育を受けていますし、スウェーデンは18歳ですが、被選挙権も18歳のため、若者の議員も多く、選挙前になると各政党の青年部が中学校に出向いて選挙運動を行うため、若者は早くから政治に親しんでおり、投票率は常に70%から80%台です。学校はむしろ政治をもっと議論する場として披露すべきであり、高校生に投票を呼びかけながら、一方で政治を考える場と機会をできるだけ与えまいとする現政権の姿勢は改めるべきで、このままでは18歳選挙など絵に描いた餅になってしまうのです。今月は中野の産業振興センターで26日の午後、出前講座の最終回をやります。今日はそのチラシをお配りしておりますので、どうぞご参加ください。ありがとうございました。どうもありがとうございました。では続きまして、辺野古リレーの川田真理さんのお話を伺います。よろしくお願いいたします。皆さんこんにちは、辺野古リレーの川名です。私は中野の中央区4丁目に住んでまして、ご近所ですが、こちらの取り組みは初めて参加させていただきます。今日はありがとうございます。辺野古リレーというのは、首都圏、辺野古で出会った人たちが首都圏でも取り組みをしたいということで集まった団体で、凱旋をして辺野古のことを知ってほしいということをやりましたり、あとお金がないけど辺野古に来たいという人にカンパを募って行ってもらうような派遣というようなこともやってます。それでこれまでに延べ110人日数でいうと900日に及ぶ辺野古への派遣というのも実現させてきました。一緒にやってる仲間たちが頑張ってやってます。で今沖縄戦争法反対という意味で廃案に持っていくということはもちろん沖縄の皆さんも総意で賛成だと思うんですが、お金出る状況というのが非常に違う、あまりにも違うということをいろんなことを知れば知るほど深く強く感じます。でその最も大きなことというのが、この間の女性が、20歳の女性が元米兵によって殺されてしまった事件です。私たちは沖縄に通うことでいろんな人に現地の方からお話を聞いて、ある程度知ってるつもりでいて、だからこんな状況をなくさなきゃいけないということで東京で話してきたのに、
皆さんの沖縄で1995年に少女が暴行されて3人の米兵に少女が暴行されてしまったその怒りがどれだけのことか、あと語られてきていない暴力、事件による犠牲、そういったものがいろんな人がそれぞれ自分の生活の場で感じながら、だからこそこんなことはもう許されない、止めたいって思って20年間ずっと頑張って、それで辺野古でも体を張って基地建設を止めようってやっている、その重みや深さやそういった背景分かったつもりでいながら全然分からなかった自分がすごく恥ずかしいと思いました。で実際、私たちは辺野古に通ってそういった少しつながりがあるから分かる面が多少ともあるとは思うんです。そんなちょっと偉そうなことは言えないんですが、もし自分が沖縄にも行ったことがなくて今の20代の方の事件を聞いたときに、かわいそうってちょっと思うかもしれないけど、その痛みというのがどれだけ伝わってるかなっていうのがとても疑問に思うんです。それでここで私がお話しさせていただく意味っていうのは、今この20歳の女性の死をどんな意味があるかっていうことを深く自分の中で一人一人が受け止めることの中で、もう一回傷つき考えるべきではないかと。それというのが誰が起こしたのか、直接的には米兵ではありますけれども、日米政府がの同盟によって米軍基地が沖縄にあるから起きた事件であります。そして今沖縄の皆さんは全基地撤去しかないで、特に県議会でも大きく合意されたことっていうのは海兵隊を全て撤去させるしかない、そういうふうにしていますよね。でその状況、私たちは作ってしまって無関心なまま見過ごして、そのまま何十年で戦後何十年と沖縄はまだ戦後が訪れてないという状況をほったらかしにしてしまっている。だから誰が彼女をようなことに至らしめてしまったかといった時に一人一人にも責任があると思うんです。そのことを痛みながら皆さんと共有したい、私もすごく痛んでいるんですが、聞いて皆さんにも共有していただきたいなって思います。そして行動として6月の19日に国会包囲行動があるんですけれども、そこにぜひ皆さん行っていただければと思います。そのことによってたくさんの意思で沖縄の人たちのことを私たちはちゃんとこの状況ではおかしいと思っているよということを伝えられるんではないか、その一つの手段ではないかと思います。機会を与えてくださってありがとうございます。ありがとうございました。はい、では続きまして、安保法制に反対するママの会アット中野の大谷さんからのお話を伺います。どうぞ。あ、かわいいゲストも一緒に連れてのご参加です。皆さんこんばんは。中野区でママの会をしております。大谷と申します。よろしくお願いします。2歳の娘がいます。40代目前で新米ママになりました。私は子供が生まれてから親の不注によって子供が死んでしまうのじゃないかという不安に襲われることがたびたびありました。そして今まで流して聞いていた内戦とかテロのニュース。